はい、こんにちは。これですね、杉なんですけど、直径40センチ近いものですが、これでちょっとお皿を作っていきたいと思います。はい、やってみます。よいしょ。どうですかね、まっすぐ切れてますかね。これを削ってお皿にしていきます。で、これまっすぐ切るときに僕が気をつけてるのは、チェーンソーまっすぐ下ろすんですけど、勘に頼らないことですね。こう下ろしていくときに、この目を両目で見ると、絶対に右目で見てるときと左目で見てるときで、ブレが出るので、片目つぶります。左目つぶって、右目だけでちゃんと刃がまっすぐ降りてるなっていうのを確認してます。で、最後下が、これで見えないか。ここですね。最後下、チェーンソーで地面切らないように、スタート部分を、ここですね。この持ってる部分、ちゃんとももに置きます。で、こうやって下ろしていけば、まっすぐになった状態が最後ですね。変にこう、刃先だけ下につけちゃうことはないので、そんな風にして、まっすぐ切ってみてます。はい。ちょっとじゃあこのまま続きやってみます。
はい、こんにちは。これですね。なんですけど、直接に近いが、これでちょっとお皿を。